ついて。昔はね、参加財に小石かけたの、小石は。今はね、年間回数に酸化率、酸素をより多く含む物質でね、そうすると燃焼温度が高くなって、いろんな光がね、量ももっと高くなる。あれは作るために見たらさ、あ、これなんか違う人昔は小石。化学の原料が小石で。おお、すごい。あれみたいだよね。ほら、なんかすごい。だってあるよ、そういう壁掛けみたいな。打ち上がる瞬間も綺麗やね。
頭にこうやって。明かりが。